リハお疲れ様。それじゃあ、あさってのライブ。最初の MC は、愛と心の紹介を中心でいいわね。はい。気を使っていただき恐縮です。ありがとうございます。心のいいところをババーンといい感じにアピールします。あるいはズボーンという感じに。まあ、あまりハメは外さないようにして。葵もそれでいい？ MC についてはそれでいいけど、一つ提案があるんだ。心も言ってたけど、あさってのライブはサプライズを用意するのはどうかな。僕たちは星見プロに移籍してまだ日も浅いし、星見市での初ライブで強いインパクトを打ち出したいんだ。いわゆる爪痕を残すというやつですね。さすが葵さん、心もその案に圧倒的賛成です。やりましょう、リオさん。例えば何を？例えば何をですか、愛ちゃん。え、いきなり私にパスを出されても。モノマネとか？私、リオさんのモノマネ得意ですよ。リズノワールに笑顔はいらない。敗北を味わわせてあげる。おお、私はそんなんじゃないわよ。却下よ、却下。まったくもう。リオ、僕もアイディアを考えてあるんだけど、聞いてくれる？いいわよ。少なくとも葵ならまともなアイディアでしょうし。私、葵さんと信頼感違いすぎです。どうして？同じだと思ってたんだ。待たせてごめん。入っていいよ。はい、皆さん、こんにちは。琴乃、どうして？僕が呼んだんだ。今日の打ち合わせに参加してほしいってね。それはいいですけど、どうして琴乃さん半笑いなんですか？すみません、皆さんのやりとりが、その想像以上に面白い、いえ、賑やかなので、つい、皆さんとっても仲がいいんですね。琴乃さん、まだ笑いをこらえてるよ。もう心がバカなことばっかり言うから。心は場を和ますためにあえて泥をかぶったんです。愛ちゃんが緊張しないように。また私のせいにして。ああ、みっともないところを他の人に見せないの。ごめんなさい、琴乃。葵と二人の頃はもっと淡々としてたんだけど、四人になってからずっとこんな感じなのよ。以前のリズノワールからは想像もできないですね。もっと打ち合わせもピリピリしてると思ってました。そうね、変わったのよ、私たち。これで良かったと思ってるわ。そうですか。あ、葵さん、例の話。ああ、そうだ、提案なんだけど、あさってのライブ、琴乃にもゲストで出てもらおうってことなんだ。え？それはいいですね。はい、ここでコラボしておけば月下のファンもリズノワに流れ、いえ、応援してくれそうです。心、本音を隠すの下手すぎだよ。葵さんからお話を聞いて、私でよければぜひお力になりたいと思いました。ねえ、リオはどう思う？私もゲストに琴乃が出るのはいいと思うわ。同じ星見プロのアイドルだし、琴乃はうまいもの。でもどの曲を？時間もないし、私たちが月下の曲のバックコーラスでもするの？それじゃあ普通すぎてつまらないよ。永瀬真奈の星の海の記憶はどうかな？リオと琴乃、二人で歌ってみたら。ちょっと葵、その話は昨日断ったでしょ。それに二人でって。断ったのはアルバムだよ。ライブで歌うくらいいいんじゃない？一回だけの話だし。だから私は永瀬真奈の歌は歌えないのよ。いや、歌うべきじゃないの。永瀬真奈の曲を歌っていいのは、月ストとサニピオ。真奈の曲を奪うような真似は絶対にできない。リオさん、姉のこと、私たちのこと、そこまで真剣に考えてくれてありがとうございます。でもそんなリオさんだからこそ、私はやはり
姉の歌を歌ってほしいです。アルバムの話はダメでも、どうか一度だけ一緒にステージで歌ってもらえないでしょうか。ことの、僕は永瀬真奈の曲なら全部振り付けを覚えてる。愛と心にもすぐにでも教えてあげられるよ。リズノワールのライブにふさわしいパフォーマンスにする。僕が責任を持つよ。リオさえ歌ってくれれば。葵さん、みんなの気持ちは分かったわ。でもやっぱり私は違うと思う。歌詞もうろ覚えだし。ごめんなさい、琴乃。あ、リオさん行っちゃいましたね。リオさんは頑固すぎです。どうしてあんなに嫌がるんですか。それだけリオにとって永瀬真奈が大切ってことだよ。そうですね。私、断られたけど嬉しいです。あんなにお姉ちゃんのこと真剣に考えてくれて。どうする、諦めるの、琴乃。最後に決めるのはリオさんです。でももう一度だけ頼んでみます。きっとお姉ちゃんは歌ってほしいはずですから。いいね、その頑固な感じ。君のお姉さんとそっくりだ。